長崎は今日も雨だったわ。1969年2月1日に発売された内山大王とクールファイブのメジャーデビュー曲にして最大のヒット曲。グループ脱退後ソロ歌手となった前川清の代表曲でもある。内山大王とクールファイブは長崎市内のグランドキャバレー、銀馬車の専属バンドでラテンやジャズなど幅広いレパートリーを有していた。一方、 競合店、点12番館の専属バンドは中井明、高橋勝とコロラティーノでシアン教ブルースで1年早く世に出た。1968年佐世保のナイトクラブ歌手として頭角を表した前川清をリードボーカルに迎えチャーリー石黒の推薦で日本ビクターのプロモーションで売り出す計画が始動した。自主制作版 涙焦がした恋に続く、メジャーデビュー曲には、前川と同じさせぼでギター流しをしていた、小形義康の持ち歌で、地元民放曲や、優先放送でヒット中だった、再開ブルースが、当初予定されていたが、プレス直前に、小形が本意し破談になったため、銀馬車の音楽監督だった、吉田孝穂が自ら急増した詩を、当時北海道放送でディレクターを務めていた。 綾木正雄に手渡して曲が完成した。吉田による原始には、雨は使われておらず、完成度も低かったため綾木が大部分手直しをした。メロディも、石原雄二郎の、よぎりよ、今夜もありがとうにヒントを得て、適当に作ったと後に証言している。お蔵入りした幻のデビュー曲、最下位ブルースは、内山大王とクールファイブが、大御書に成長した1977年。 歌詞を吉田が補作した上で改めて吹き込まれている。発売約4ヶ月後にオリコンベスト10入り。森慎一の港町ブルースや森山良子の禁じられた恋に阻まれて2位止まりとなるが、年間売上第8位のロングセラーになった。同年11月に発売されたアルバム、長崎は今日も雨だったも、年間30万枚を超える大ヒットとなったが、最高位は2位だった。 累計売り上げは約150万枚に達するミリオンセラーになった。この曲のヒットで同年の第11回日本レコード大賞新人賞を受賞、第20回 NHK 紅白歌合戦にも初出場を果たし、クール5は一躍全国区に名乗りを上げた。紅白では他にも前川のソロとして2000年の 第51回 NHK 紅白歌合戦と2006年の第57回 NHK 紅白歌合戦でも歌唱されている。2006年第57回は前川のソロとしての出場ではあるものの、その年亡くなった内山田への追悼を込め、クール5のオリジナルメンバーが20年ぶりに揃い、人よ限りの再結成を果たし、コーラスを務めた。当初は人よ限りの予定だったが、 以降も、前川清クール5名義で事実上再結成され、グループ活動を再開した。長崎の女、長崎ブルース、シアン教、ブルース、長崎は今日も雨だった。長崎の夜は、紫と長崎県のご当地ソングに大ヒット作が続いたことから、全国的な長崎ブームを巻き起こし観光面でも大きく貢献した。長崎は今日も雨だった。 4時3分涙焦がした恋。3時34分。ありがとうございます。